こんにちは、ドルアーガの塔45階から続きやっていきます。前回エクスカリバー手に入れたとこまでやりました。イエーイ。ぶっちゃけ疲れてきましたあとちょっとだ、60回までだから。さて46階からですね。次が適当な壁に触れ、マップの四隅に触れ、再び最初に触れた壁に、あ、ここになっちゃうんだけど、ここに触れました。これ取ったか。あ、なんかドラゴンの色が違うんだけど、四隅に触れました。あ、私も見つめられている。どうしてもできるの。よし、あと隅隅、あー天ぷらが来る。はい、あと一個の隅触れた。で、最初の、あ、どどこら辺に私いたっけ。あ、オッケーオッケー、アッカーマント、よし、これだ。水の紋章があるマント、水風系の魔法を 30% に無効化。無効化系はかなりいい気がするな。ウッドローに装備させるか。プロテクトリング、無効化系気に入ってんねん。回復はいっか、アクアマントにしよう。でも元々風強そうだけどな。まあいっか、よし上行こう。ちなみに2回目だと SW500490 が手に入るっぽいです。強い、めっちゃ。次がレッドローパーを倒すで、ラビットシンボルか、いらね待って、もう毎なんだ、マイフロアにドラゴン出るようになっちゃったんだけど鍵扉どこ。あったあったあった、よし、これいっちゃおう。あ、次 RC ロットだ。 GC ロットを所持してマップの四隅それぞれで約10秒待つバトル必須なやつじゃないですか。マジか。あ、ドラゴンいるわ。四隅で10秒ね。オッケーオッケー。まずここに10秒いましょう。10秒、これカウント欲しいんだよなやばい、来た来た。10秒経ちましたバトル入っちゃうとさ、ちょっとわかんなくなっちゃうの。立ったでしょ、さすがに。鍵取っとくか。四隅だから。よし。10秒もうなされるがままよ。あ、ドラゴンが来る。でも普通のクオックスかな、あれ。当たったかな。よし、行こう。これだから GC ロット手に入れてないとマジで詰みますね。はい、10秒。長っ。あー、ちょっとスライムちゃんが近づいてくるんですけどもう経ったかな。10秒。曲が怖いよね、このドラゴンのさ、マップのこれが怖いなって思うんだけど。これで出現しました。あったあったあった、よしよし、来た。 RC ロットだ。よしよしよし、手に入った、手に入った。上行こう上行こう次がマジカルルージュだから別にいいか。鍵を取る前に扉を調べ、その後ウィザードを倒すか。これ別にいらないから無視よ。あ、ドラゴンいないんだ、ここ珍しい。やっうわ、めっちゃ飛んでくる。鍵どこだ。あったあったあった、うわわわわわ、うわわわわ、いててて、て痛いよ痛いよ、やめとくれ。よし、行こう。次がエメラルドリング。あ、まあちょっと欲しい気もするけど、一回も戦闘せずに上下左右の壁に触れる、それはちょっと厳しいな。左右上下いたいたいた、ち
下は触ったよ。左、オッケー。上は？上もいけんじゃん。上、はい、上。あ、たったった。あー、なんか現れた瞬間初めて見たかも。メダルドリング。これ TP 消費抑えるやつですよね。ソビー、まあ、嬉しいっちゃ嬉しい。あよし、いけいけいけ。よし。よし。50回終わった。やったー。51回。あ、月力のディスクか。これ持ってるっけ？あ、月力。あ、持ってるね。これが手に入るっぽい。開始地点を起点にマップを上下に分け、その片側だけで約30秒過ごすというよくわからない感じですね。あ、鍵が見えて嬉しい。やばい、天ぷらが。扉どこ？あったあった。天ぷらが来る。次行こう。よし。もう逃げるように。横置きの壁を破壊すると黒置く。横置きの壁を破壊せず、縦置きの壁。縦置きの壁をすべて破壊するとゴールドアーマー。横って、どっちです？横置き？縦向きのやつか。あ、こういうやつってこと？はいはいはい。消えていいよ。縦を。はいはいはい。これいいのかな？敵が破壊するのは脳幹っぽいから。あ、ちょっと危ない。倒して。いててて。いててて。痛いんですけど。痛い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 。やばい、くるくるくる。あ、よしよしよし。助かります。あ、これ倒してくれる？あ、これで倒したんだな。どうよ。あ、出てる出てる。あれ、待って、ドラゴン多くないか？ちょっと多くなかったですか？あ、そっか、攻撃力はさ、でもすごい上がる。防御が光り輝く黄金の鎧、古代伝説の勇者の所持品とされる。あ、これでもいいかもな。で、ウッドローに、これか、バトルスーツで、いっか。うんうんうん。で、鍵を、いててて、鍵を取らせてもらえませんかね。あ、ちょっとドラゴン来てますね。ちょっとバタバタしてるけど。壁こんだけないと動けるな、さすがに。やっぱ、違うドラゴンがいっぱいいる。うわー。次が、聖女の恵み。あ、これはいらないか。え、なに？次のために HP を減らしておきたいってどういうこと？待ってくださいね。次が？あー。あ、難しいね、次。スタンの HP をフロア開始時より高くする。あ、フロア開始時だから。あ、これ次の話ね。あ、そうかそうか、ブラックオニキスやればいいから、次の階段登る前に装備外せばいいんだな。了解了解。あ、ちょっと来ないで来ないで来ないで。これ行く前に装備を外して、ずるいな。で、行こう。いや、全開で開始してしまった場合は可能ならレベルアップってかなり難しくないか。ここで装備をブラックオニキス、はい。これで現れたんかな。あ、出た出た。あ、これはいい感じ。ムーンクリスタル。へー、宝石ないし。装備中は TP の最大値が 30% 上昇する。みんなでももう高いからな。へー、そうなんだ。よし、じゃあ次行こう。鍵鍵。天ぷらが多いな、ここは。下に扉か。
どこだろうな。あったあったあった、上か。なんか敵多くないか、ここ。天ぷらが、あ、ちょっと多いですね。あ、でもいけそう。よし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 。よし、行こう。で、次が55階。あ、ここはないんだ。いやー、55まで来た。よっしゃー。あ、しかもドラゴンいない。リザードなんだけど。ちょっと怖いけど。うわ、いっぱいいるいっぱいいる。鍵どこだ？あったあった。うわ、めっちゃ雷鳴ってるよ。はい、行こう、次。よし！56階。ウィザードを倒すと宝箱は出現するが何も入っていない。あ、じゃあ、そのままスルーしていっていいんだね。鍵を求めて。ウィスプが来る。どこだろう。やばい、来る来る来る。おお、あった。よし。え、どうやってあっち行こう。よしよしよし。あとちょっとだと思ったらすごいやる気出てきた。やる気出てきたぞ、私。やる気というか気力が湧いてきたぞ。よし、行こう。よっしゃ。なんだこれ。ベルセルカーロだって。鍵を取らずに扉を調べるとマップの、待って。あ、なんか曲が違うよ。鍵を取らずに扉を調べるとマップ上の石から出現する？どういうこと？偽イースターとリザードマンを倒す。偽イースターってなんだ？とりあえず鍵を取らずに扉を調べればいいのか。扉、あったあったあった。調べたよ。あ、手に合っちゃった。マップ上の石から出現する偽イースターの意味がわからないな。しかもなんか。この曲がさ、特別だからなんか絶対強そうだよね。回復しとこうかな。あ、ちょっとトロさん泣いてた。なんかもう上に来たって感じするわ。そっか、オベロン系もあるんだ。 HP とかは別に減っても平気かもしれん。これで何かが起きてる。石から出現する。何を言ってるんですかね。マップ上の石ってどこ？ちょっと邪魔しないで待って。リザードマンと、あ、リザードマンはいた。あの子か。これか。これ倒せばいいんだ。怖い、めっちゃ。全開にしとこ。めっちゃ怖いんですけど。いきます。これだ。偽イースター。残念ね。私は偽イースター。あなたはここから先には行かせないわ。めっちゃ怖い。めっちゃ怖い。あら、裸ん坊だよ。あ、魔人剣じゃないわ。魔人剣じゃない。エクステンションとかやっぱ効かないよね。何がいいかな。ホーリーランス。ちょっとね、トロさんなんか俺エッグ人強いからやってくれ。あ、回復した。ホーリーランス見えない。ちょっとみんなに頑張ってもらうしかないんだ、これ。私はちょっと魔人剣みたい。魔人剣ここに来て。で、トローさんちでエクージン。あ、倒した倒した倒した。ほんとだ、オオカミみたい。イシュタっていう、あ、イシュタルのこと？あれ、わかんないな。ちょっとわかんない、適当なこと言っちゃった。あとリザードマン、痛い、君だ。よ
し、現れてた。ファーストエイド、ファーストエイド。これがベルセルカーローか。おお、どんぐらい強いんだろう。今弓装備、あ、一応いるか。下がっちゃうか。強戦士の弓、大クマの一撃ほどの威力を有する。450。へー、鍵上の方だったっけ。当たった、それが。さて次が、あ、次 BC ロトだ。マップ中央の列を一番上から一番下まで進み、再び一番上まで進み、その後レッドナイトを倒す。なんだそれ、難しすぎる。ここ真ん中、待って、もう一回言って。中央の列、上から下まで。ここさ、私今中央にいる。下から、あ、ちょ待ってくれ待ってくれ。あれ、戦わなきゃダメですかね。もう一回魔人拳で倒せるかな。ここ私今中央にいる。あ、ちょっと待ってくれ。いっか。ファーストエイド。もう一回か。ファーストエイド。よし、下まで進んで着いた。で、上まで行って着いた。もう一回やっとくか。いるんだよな。なんかそもそもここが中央の列なのかどうかも怪しいんだけど。あ、やばい、上に行けないし。ちょっと来ないでよ。ちょっと来ないでよ。ちょっとなんだよお前、邪魔すんなし。待って、上から下に行って上に行って、ここは真ん中なのだろうか。真ん中っぽいけど。で、倒す。これを倒す。現れた？ファーストエイド！ファーストエイド！あ、当たった！来た！ BC ロットだ！やったー！これで3つ揃ったぞ。よっしゃー！よし、上行こう。でもさ、次がね、超難しそうなんだよね。なんかね、ちょっと待って。まず、フードを補充しようかな。次がなんかすごい複雑なんですよね。しかも失敗すると、下の階に適当に戻されるみたいな。足の速いハイパーナイト。4体に分身しているウィザードの本体。何、意味わかんないもんだって。で、クオックスで、後に出現するドルアーガーの4体を倒してから扉に入らないと適当な下の階に飛ばされるって書いてある。どういうこと。この順番じゃなきゃダメなんかな。ちょっと意味わかんないんだけど。難しすぎるよ。何入れようかな。ステーキとか入れるか。どういうことなんだろう。足の速いハイパーナイトって何。ハイパーナイトは黄色だったよね。4体に分身しているウィザードの本体って何。はあ、ちょっと待って、もう一回ちょっと違うとこでも調べよう。いや、やっぱこの通りっぽい。ちょっと行ってみよう。とりあえず、わかんない。とりあえず足の速いハイパーナイトを先に倒す。足の速い黄色い鎧のやつ。来た、ゲットレディープレイヤーフロア59。あら、足速いの。あれ、速い足。なんかいっぱい現れるけど。
あれ、あれしかいないわね。なんか来るし来るし。あれが、あれしかいない？あれ、ゆっくりだ。あいつが早い、あいつだ。あいつ倒せ。お前だ。怖い。怖い時はこれを気をつける。強いな、でも。あ、やっぱダメなんだ。エクステンション系はダメなんだな。そういうのはできないよね、テレンが。次はね、全然意味わかんない。4体に分身しているウィザードの本体ってどういうこと？4体に分身してる。あれ、1、2。本体って何？本体ってなんてわかんないよ。ウィザード全部倒せばいいかな。いてててめっちゃ受けてるけど、ダメージ。いや、倒しちゃうか。ウィザードあれしかいないもんな。あ、おじいちゃんやだな。全部4体倒せば。あれ、4体だけだった？なってた。とりあえずウィザードだからいいのか。ウィザードだからいいのかの意味がわからない。しかもちょっとバトルにさ、夢中になりすぎてさ、喋るのを忘れるね。あとね、しきりにあの録画ボタンをね、確認してしまう。ずっとちゃんと撮れてるかなって。しない場合もある。はい、あれ、あ、そういうことね。偽物もいるんだ。はい、あ、君は戦える。とりあえず鍵取ってなければ勝手に扉入ったりうっかりもしないだろうから、鍵取らないでうろうろしよう。あ、クオコス出てきた。あれ、4体倒した。私倒してないよな。倒してないと思うんだけど、ウィザードいなくなったな。あれ、倒しました私。ちょっとわかんないんですけど。あ、でもいなくなってるからいいのか。4体に分身したウィザードの問題で、次クオックス倒せばいいんだ。おいで、ドラゴンちゃん。魔人剣ゲーだからな。結構食らうんだな、魔人剣。すごいな。インテグネーション。いいや、いいや。こんなに後半魔人剣使うと思わなかったんだけど。で、次にドルアーガが出てくるっぽいよ。いや、しかも4体の意味がわからん。ドラーガか、あれ、お前か。ドルアーガだ。あ、なんかギルガメッシュ。お前はギルガメッシュじゃないのか。なんか見たことあるけど。
違うんかな。確かに硬い、めっちゃ。ホーリーラッシュ。くね、呪文いいね。トドウさん、なんかしてもらっていいかね。いいね、いいね、いいね。レック人めっちゃ強いよね。ホーリーダンス。ホーリーダンス。あんなね、魔法とかやるとね、バグ起きそうで怖いのよ。なんか持ってる。てホーリーダンス。いけ。ウッドンさん見てないで。おー、しゃ。運が悪かったな。すごい、経験値3万8000だって。そりゃレベルアップするわな。あ、でももうレベルアップさせないでこれだな。これが4体って書いたんだけど、どういうこと？ドルアーが4体。え、いなくない？どういうこと？ 4 体って書いてある？あ、そういうことか。ハイパーナイト、ウィザード、クオックス、ドルアーガーを倒せばいいんだ。あ、オッケーオッケーオッケー、じゃあこれでいいんだ。オッケーオッケー。これ、下の階に適当に飛ばされたら泣きますよ。マジで。いいんだよね。行くよ。行きます。ついに60きた。ゲットレディープレイヤーフロア60、最上階だ。さあ、ここの条件まだ見てません。あ、またこの曲だ。イシターと話し、イシターって何よ。あ、さっきの女の子がいるのね。下から2行目に GC ロットを置き、上から2行目に RC ロットを置き、中央の行の石に近づくと貝が出現するので、貝を取得してから中央の行に BC ロットを置くと、ちょっと待って、とりあえずあの女の子と話せばいいの。女の子どこにいるんだろう。ちょっと複雑すぎる。あ、これか、イシターだ。塔の最上階です。ロットを置き貝を助けなさい。なんでちょっと偉そうなんだ。はい、話したら下から2行目に GC ロット、下から逃げ目、こっか。あ、置いた。もっとなんか台座みたいのさ、左端にあって置くのかと思ったらさ、すごい歩いてる途中にナチュラルに置いたわ。で、上から2行目に RC ロット、上から2行目、あ、ここか、ここから2行目置いた。 RC ロットを置いて、中央の行の石に近づくと貝が出る。中央ってどこだ、中央ってどの辺よ。ここら辺。あ、これか、石に近づくと貝が出現する。あ、これ貝か。元の姿に戻ったわ。本当に助かる。全然ストーリーわかんないわ。全然ストーリーわかんない。なんかわかんないけど、貝を、取得って言っていいのか人だからわかんないんだけど。貝を取得した。あ、そう、何それ。相手村にはないですよね、貝って。ないよな、さすがに。ないな。で、あ、中央の行に BC ロットを勝手に置くだろう。置いた。BC ロット置きました。あ、これでクリアだ。やったー。よっしゃー。ありがとうございました。これ受け取ってください。きたー。ビッグバン超爆発。よっしゃー。うわー、ナチュラルに戻ってきた。うわー、クソ疲れた。クソ疲れたんだけど。手に入れました。なんだっけ、超爆発。あ、巨人達じゃないでしょうか。超爆発でしょうか。いやこれ、わー、強いじゃん、これめっちゃ強くない？待って、これ、下の方がいいかな。待って、
いやーめっちゃ強いんだこれ。あ、でももう強いからいいか、見ていいか。いやー来ました。多分これねビッグバンっていうやつ覚えると思うんですよね。来た、ビッグバン超爆発だわ。150消費 TP150 はちょっとえげつないな。あれでもさ、あ、そっか、ゴッドブレスか、こっちは。いやー、あ、ピリアと交換してもいいけどなー。レベッテにつけよう。うん、待って、今これやんなくてもいい気がするけど超爆発にして、アトマイトにあれにしよう、青木竜にしよう。うん、これにしましょう。フィリアがめっちゃ強くなったけど、これで。うわー疲れた。でも一応あの1回目は今のリスク超爆発っていうのが手に入って、2回目以降はフェアリーリングが手に入るらしい。フェアリーリングって何だっけ、フェアリーリングって何だろう。持ってないんだ。フェアリーリングって何だろう。フェアリーリング、あーすごい、 TP 消費量を半分にするってやつらしいです。エメラルドリングの上位版ですね。すごいな。しかしこれ2周すんのめちゃめちゃしんどいんですけどめちゃめちゃしんどいよな。いやー、でもとりあえずまあ1周できたんでよかったです、これで。いやー、やったわ。でもレベルこんなもんで全然いけそうですね。なんかレベルちょっと上げてったけど、レンズ集めの過程で上げてったけど、別に上げなくても大丈夫そうだったし、アイテムも結構そんなに使わなかったし、うん、意外とレベルは大丈夫そうな感じでした。ただすごいやっぱ時間がかかる。2時間半ぐらいですかね、私のこの速さで喋りながらだけど。うん、よし、というわけでこれでドルアーガナとおしまいです。よっしゃー。多分前プレイした時私これやらなかったので、いや今回できてよかったです。達成感はやっぱりありますね。はい、というわけでこれでもう、まあ、レンズ集めるかちょっと悩んでますけどまあミニゲーム的なものは全部、まあ、やったかなと思うので、次回はやっとですがナイクロフト乗り込んで、あとはもうエンディング迎えるだけになりました。はい、いやー疲れたはい、あとラスダンだけですが、どうぞよろしくお願いします。このミニゲームもちょっと長くなってしまったんですけども、ご視聴ありがとうございました。はい、ではまた次回お願いします。